きです。今日ののど自慢はですね、例年になく歌のうまい関取が揃っていますけれども、はい、いかがですか、東京で歌われた気分。そうですね、久々すぎてすごく緊張して、大御所がちょっと調子が悪いと言いながら歌声をしたクレームが、先に言っておきますけど、僕も調子悪いです。そんな卑怯ですよ、そんな、ね、自分のハードルを下げて絶好調ですね。ゆずの栄光の駆け足、このもうちょっとドロップシャーですね。落ちてる間にの自分にすごく歌詞が当てはまるなと思って、この話をもらった時に何歌おうかなと思って、まあ練習で歌ってみたら歌いながら泣いてました。アキレス腱断裂で2年間も本当間近で見させていただきましたけれども、本当にね、とてつもないリハビリとかをずっとね、こう、まあ、人目に見えないところでやってたんですよ。それを含め、この栄光への駆け足、ちょっとたまんないですね。では、思いを込めて歌っていただきます。島崎ゆずの栄光の駆け足。涙
とうございました。万感の思いを込めて歌ってくださいました、ね、場内からはあの頑張れ、そしてお帰りの声が多くありました、はい、すごい声援でした、ね、声援どう答えますか。よろしくお願いします。豊島関でした。ありがとうございます。